ごめんなさい。見えてる？ママから電話がかかってきた。恥ずかしい、ママとか言ってた。恥ずかしい。ヨフィズありがとう。嬉しい、クマ。大原ありがとう。なんか今スイパラさんがいちごとコラボしてるらしいね。あまおう、なんかいちごの期間らしいけど、私はまあ一番好きなのはプリンのロールのプリンロールなので、皆さんプリンロール食べてください。本当にスイパラ農園さんのいちごがめちゃくちゃ美味しいので、みんなで食べてほしい。待って、すごい。ドリップについてくるバジルソースが一番美味しかった。それね、私今日お母さんに言ったの。前もそう思うって。やっぱすごいね。やっぱそうなんだわ。本当にドリップのバジルソースがめっちゃ美味しいの、みんな。ごめん、自分のメニューじゃなくて他の向こうのメニューを説明しちゃって、説明っていうかおすすめしちゃって、もジャイポテのバジルソースがめっちゃ美味しいの。やばい、ちょ、みんな拡散ってして、ジャイポテのバジルソースがやばい。キムで食べないと確認して。私はジューポテのバジルソースに、その一緒についてくるチキンをつけて食べたんだけど、激うまい。お母さんにちょうど「何が一番美味しかった前の中で」って言われて、どれも美味しかったけど、バジルソースかなって言った。寝坊すんな。そう、バジルソースかなって。いや、マジで冗談だし、バジルソースってこんなにうまいんだっていうことを、大人になって実感したっていうかって言ったら「ええー」って言われた。「え、お披露目しに行きます」「え、楽しみしてる、ありがとう」超楽しみしてた。そう、そしたらなんか「バジルソースにはニンニク入ってるからね、でしょ」って言われた。なめてましたね、ニンニク。ニンニクの魅力、大人になっちまった。このリップの色かわいい。
みんなジョイポで食べて。逆に何が気になる？何がどんな反応、何がどんな美味しさだったか。何がどんな美味しさだったか気になる。チーズリーハンバーグ。くしゃみ。チーズリーハンバーグはチーズリーハンバーグはあのね、あの一緒にねタコさんウインナーがついてくるんだけど、タコさんウインナー美味しかったし、チーズリーハンバーグも美味しかった。みんなチーズリーハンバーグさ、チーズインハンバーグとかけてるって気づいてた？マジか。え、本当に気づいてなかった？天才かも、私多分かけてるんだよ。本人に聞いてみて。芋パフェ気になる。芋パフェめっちゃ美味しかった。え、なんかね、とても良い。ジュリーとかかってるのしてた。そりゃわかるやろ。まあみんな、あとは行ってからのお楽しみだよ。わー、肉フェスはみんなお肉食べたの？みんな肉フェスは飲めるハンバーグ。まだやってんのかな？行きたいよ。飲める。待って、めっちゃ飲めるハンバーグ気になる。やばい、飲みたい。やばい、揚げた牛カツ。あ、それ食べたよ。え、やばい、やばい、飲みたいんだけど。5月6日か。ハンバーグが飲めるわけないと思うじゃん。思う。ハンバーグは飲み物。あ、すごい、覆したぞ。ケバブ美味しかった。700円だし。ケバブ、ケバブ食べたことないよね。なんかね、中がね、赤いのカツなのに。カレーは飲み、あ、それこそそのカツにバジルソースをつけたら美味しいんだろうな。バジルソースな。バジルソース商品化してくれないかな。コラボの証にメニューを教えていただいたりとかできないかな。ちょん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 。え、マジでうまいんだよバジルソース本当に。マジで、マジで、マジでさ、もうダメよ。まあ、バジルソースの虜だ。明日買いに行こう、バジルソース。私のシュワシュワのやつはなんか、シュワシュワのやつはなんかどちらかというと、あの同時に飲むっていうのもおすすめなんだけど、ゼリーの一つ一つが味が違うから、なんかスプーンですくって食べた方が美味しいかもね。
ってもすごい美味しかったんよ。美味しかったんやけど、もうバジルソースがやばい。スプーンはね、自分で持ってあのクッキー来る感じ。先に行ってよ。はあ、はあ、はあ、やだな、猫耳もする19歳、やめよう。猫耳もする成人男性。あ、愛ちゃんが配信忘れ始めた。おざあいみー、一口だってね、感じた。一口カップ、一口のぐらいはニコニコ。おざみさん、ちょあへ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 。ちょあへ。けじるし、俺とバトルしてるの今。おざあみのニコニコ満点のバナナジュースを手に入れた。なんか話したいんだけど、何話そうかな。みんな逆に何の話が聞きたい？服かわいいでしょ、ラゼミューズさん。あ、明日の MV、 明日はみんな楽しみにしててとしか言えない。明日のことはまあなしで、まいちゃんの実家の話期待。今日家族と電話してた時に、お母さんがお姉ちゃんが創作ダンスを踊って、なんかニコニコ笑いながら踊ってる動画を送ってきたから、ちょっとさすがにちょっと気持ちが悪すぎると言ったら、まあ気持ちが悪すぎるじゃなくて、ちょっとさすがにキモいかなみたいな感じの言い方をしたんです。そしたらお姉ちゃんが、うん、食べてたものを吹いてしまった。全部私のせいにされました。アイちゃん、あいみが好きってことでしょ。あいみが好きってことでしょ。むずいな。あ、ダメ、ショールーム天才。
ショールーム無断ですダメ。ショールームってダメだから、その間にいろんなことをやっちゃう。何言おうかな。リコちゃん、リコは、あ、違う、リコは、リコは、なんか全然なんでもいいよ。え、ここのタイ料理屋さんめっちゃ美味しそうなんだけど。え、めっちゃ美味しそうだよ。マイとはさ、食の好みが合わないんだよね。これリコちゃん、帰る準備の時の話をしているアイミ。もうから今日本当にもうめっちゃ止めてきて、本当本当本当に。この前もなんかレノンと私とリコちゃん3人でご飯食べに行ったのね。もうここ最近3人で2回食べに行ってるんだけど、もう直近で4月中に2回行ったんだけど、なんだけど。あれ、もうリコちゃんがなんかここがいいここがいいっていうのが全部なんかそういう料理屋さん、なんかそういうなんていうの、日本じゃない料理屋さんのご飯で、私はもうね完全にね、なんか馴染みのあるご飯が食べたかったからもう全部こそってたの。そしたらのみたいな感じ言われて、いやこっちがこっちがよと思った。誰のモノマネしようかな。誰のモノマネしようかな。逆に誰のモノマネでもモノマネ聞きたい、みんな。山田もうか、もうか、じゃあ今日のももかの真似する。やばいか、あいちゃんさ、どっちか残っといてよ。だからダメだって、ダメだって、残ってくないとやだ。あいちゃんそうやって私のこと見捨てるんだ。前のことそうやって、それで、それで私が悲しい思いしてもいいんだ。だから帰んないで、あと20分って言われました。その20分どれだけでかいか本人は分かってない。え、ある大事、どうした。え、タワーありがとう、コウスケ。え、ありがとう、嬉しい。ある、ありがとう、嬉しいよ。コメントしておくれ。なんだいなんだい、何タワー。この前お馬さんで一回ちょっと待って、めっちゃおもろい。ほんとやばい。やばい、おめでとう、おめでとう、おめでとう。よかった、勝てて。よかった、大間さんで勝ってて、よかったね。前も嬉しい。ぜひぜひね、その大間さんでね、勝ったのはね、楽しく使って、そして貯金もしつつ、前にも愛に聞きつつでお願いします。え、素直で可愛い、しかも語呂がいい。お馬さんで買ったわ、やばい。ありがとう。でもね、これからもね、たくさんね、あのあるコウスケといっぱい会いたいなと思ってるし、
対面も会いたいなと思ってるから楽しみにしてるね。あるありがとう。あるのね、あのしっかりね、なんかねキラキラした眼差しで前のことを見てくれるね、お目目ていうか姿が大好きだよ。これからもよろしくね。ありがとう、コウスケありがとう。ね、お馬さんで買ったわ、ありがとう。名前おもろいな。この前お馬さんでいっぱい買ったわ。こちらこそです、ありがとう。よかった、いっぱい買ってこちらも嬉しい。こんばんは、ハヤト、ありがとう。髪色かわいい、やった、似合ってる。あ、話したいことあるからお話が来て今日もかわいすぎ。教習かかった。みんな話したいことあるからお話し会来て。あ、ご指名貼りました。あ、みんな話したいことあるからお話し会来て。はい、最短と言います。最短って言ってた、6月なのに無理かも。え、忘れちゃうかも。頑張って覚えとく。どのくらいある？みんなにいっぱいある。遠い早く話したいって、みんなすぐあのうちらが会えないからって会えるところに行かないでね。うちらもみんなのこと一途に思ってるから、会えるとこにひょひょひょいって行かないで。対面とか10月だよ、遠すぎ。ほら、世の中では、世間では言うじゃん。ね、会えれば会えない分だけね、ね、会うのが楽しみになるって。チェキンし。会えない時間が愛を育てる、愛を育む。って。言うでしょ。まあ会える時あるなら会いに来てくださいよ、さすがに。マジでさ、束縛しちゃう、みんなごめん本当に。でもみんながどっか行ってるの見ると、いや私だけなの、私だけの丸々なのに、私だけの丸々なのに、なんでって思う。なんかチョコバッキーみたい。でチョコバッキーの中がチョコの部分をかぶってくれる人を募集してる。中がバニラじゃないと食べられへん。なんか外がパリッとしとるのがいいよね。中もチョコやとチョコチョコでなんか「んチョコ!」ってなるから、ちょっとええわってなる。はい、
ファーシーズって外パリッとしてるの？分厚い？ならファーシーズに乗り換えちゃうかも。コーンはちょっといい。中食べます。じゃあ食べて。パルムはパリッと感が薄い。美味しいけどね。マジ髪の毛の色落ちめっちゃ可愛い。最初は染めたみたいな髪色やったけど、なんかしっかり茶色になってくれて。可愛いってみんな。マジでそれ可愛い。染めた方が好き。本当に可愛い。本当にさ、どうしよう、可愛いって。ブリーチしてない。すごい嬉しい。あれ可愛い、やったー。5000年後のこんなななな、ね、懐かしいよね。やめて。どうしよう。なんか申し訳ない。隣の部屋の人ごめんね。やだよね。11時50何分とかでさ。寝込みもするさ、ご近所さん。いいよ、ありがとう。寝込み見舞いさん、隣の部屋の人好き。ハート作ろうかな。本当になんか地元に帰ると同級生とかがみんな染めてて、もうなんかえみたいな、みんな染めてんので、帰るたびにみんな髪色変わってんの。だから超ちょっと本当に悲しくて、地元で本当に黒い髪が、黒髪っていうか暗めの人が私しかいないみたいな感じだったのね。だから本当に寂しくて、なんか遊びに行った時とかでもなんか仲いいね3人組があるんだけど、インナー金あれ何色だっけ、インナー金ピンクブラウンかなとかになってて、マジでえみたいな感じだったから、付き合う時は前も仮面染めてるから、おそろい。そう、あ違う、インナーの子とインナー入れてる子とピンクブラウンの子と金髪の子って一人じゃない、一人じゃない、やばいでしょ。ごめん、でも一人に思えちゃうね。それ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 ソロはやばいな。ソロプレイヤーって言い方じわじわ。そう、トーム3つだ。そうだからおもろかった。やったー、私でも染めれたから。目指すはミルクティーベージュですね。でも本当にみんなに言われるかも、髪染めた方がお姉さんっぽく見えるって言われます。イエベだからかな。その色はなんて注文した、ブリーチはしてなくて、ブリーチはしてなくて、
ダブルカラーもしないです。で、なんて言ったんだっけな、ショコラブラウンだっけ、ショコラブラウンって言いました。そう、あ、57分、指原色になりました。やばい、もう57分だ。壇上読みます。パッと13位からりょう、13位りょう、12位シド、11位チャーデン、10位レンリ、9位タク、8位ポクポク、7位トモさん、6位ダマイス、5位ハヤト、4位大原、3位ヨッチさん、久しぶり、元気元気だよ、夕方の対面とってありがとう、そこ卒で会えなかったからね、寂しかったんだ。またね、あのイヤジョイの現場来た時は前のね、カメコさんしてね、よろしくね、ありがとうヨッチさん。2位ニャンフィズ、リボン好き、今日も可愛い、ありがとう、たくさんね、猫っぽくて可愛いでしょ、たくさん愛しね、ありがとう、今日もありがとう。そして1位アルコウスケ、オンラインもタイムもしっかりやってたよ、いっぱい話そう、もうすぐ誕生日、うまいわい、ハッピーバースデー、まだだった、ハッピーバースデー、あとちょっと、ハッピーバースデーディアコウスケアル、ハッピーバースデー、早かった、おめでとう、早かった、おめでとう、素敵な一年にしましょう、おめでとう。じゃあそろそろ終わりたいと思います。皆さんありがとうございましたじゃあちょっと12時になって終わります。みんなたくさん高橋前でポスターお願いします。じゃあねー、明日くらいに夢の国の写真載せるかもしれないよ。ということで、おやすみなさい。いい夢を見てください。それでは、キリタイと、私のカチューシャ当てて。